2月14日の調整で武力上昇値が上がったノーマル平野正盛を召喚。計略は発動時の士気が多いほど武力が上がる。士気11兆でマフィア効果、士気12兆で武力プラス8、そこから士気マイナス1ごとに上昇値マイナス1。士気による速度が変わる映画の進捗と違い、士気11兆で発動した時にマフィア効果は一定で使用感がブレることがなく扱いやすい性能。士気の多い状態で撃てば相手の士気力計略と相打ちにできたり、士気の軽さも強み。マフィア計略はクスス性能が高いからバラデッキでの採用が面白いかな。誰の手も借りぬ。やりよな。引き上げよう。見切った。まだ終わらないのか。見切った。奥と見るほどぞ儚きともすれば。発動！見ろ方。見切った。ここが勝負どころ。伊勢兵士が成長する時ぞ。すみません。うわあ、鬼が出た。必殺。違うんだ。私は引き上げよう。まだまだ。やりよな。変わらんと祈る心はお力で。死ぬ前に退散だ。助けてくれ。誰の手も借りぬ。流派発動。3の方。出て大丈夫からないのか。見切った。手を貸せ。ここが勝負どころ。伊勢兵士が成長する時ぞ。必殺。こういうデッキは増援系の戦機だと思うので、ここは大竹丸以外から削りたい。紫式部の弱体弓を止めつつマフィアで逃さないようにやってみようかな。
砦など一振りで。いい仕事してやるぜ。戦機信じれば痛い目を見るぞ。違うんだ、私は夢じゃないの。やられた。いい仕事してやるぜ。必殺。なんだこいつは。流派発動。三の型。出て大丈夫。死ぬ前に退散だ。エーマのマフィアが活躍した2試合目。2試合目は式音で大型計略を引き出させる使い方。これで私も永遠に、いやそんなはずはないか。敵を知り己を知れば百戦が敗うからず。赤き星か。見せろ。ごめんなさい。従う者か。見切った。でも借りぬ。引き上げよう。槍が折れたか。一掃。違うんだ、私は突撃せよ。斧が理想に潰されたか。突撃せよ。槍よな。まだ終わらないのか。流派発動。一の方。出て大丈夫か。出陣。不死鳥となさい。いよ、今陣なる獣が天地を駆ける。見切った。義国の剣士たちよ、我の義憤に応えよ。流派発動。二の型。
突撃せよ。食らいなさい。突撃せよ。戦機解放。戦機解放。食らいなさい。勝利を決してみせようぞ。突撃せよ。負けるわけには。槍が折れたか。突撃せよ。流派発動。三の方見切った。赤き星か。必殺。突撃せよ。必殺。やりよな。伊勢兵士が成長する時ぞ。いよ、今陣なる獣が天地をかける。ここは式12からの発動をしたことで式4使用で相手の式7を引き出せたから退くよ。突撃せよ。誰の手も借りぬ。一殺。食らいなさい。いよ、今陣なる獣が天地をかける。突撃せよ。一殺。力比べなら負けんぞ。違うんだ。流派たちは発動。一の方。突撃せよ。赤き星か。突撃せよ。あったか逃げな。従うものか。必殺。てめえ果てるか。なんとに星が。負けるわけには。槍が折れたか。母上を悲しませるやつ私が許さない。ありがとうございます。